おはようございます。はい。明けましておめでとうございます。いいよ、珍しいやん。いえ、たまたま通るからな。島の一緒？いや、元気してるの。いや、おばあさんは家にいる、ずっと。あ、ほんま。うん。いや、いつもさ、パートさんがなんか用事が忙しいって言ってはったから。はったいいかい、写真。いえ、みんな頼んでるから。お茶みんな。これちょっと、ここ割れてしもってんねや。いいよ、いいよ。Şunda ya başka menü söylüyoruz. Новости var mı şahtap. Az çay içeceğiz.そうそうそう。もう年取るとな。これちょっといつも仏さんに うん。いつもあげんねん、毎日。Bir жолы Құдайға береді де чайды.仏さんこれはの。仏さんにはちょっとあげるしね。で、その後はこれでいただきます。これちょっと仏さんにちょっとあげてくるしね。うん、はい。Чистый зеленый чай. これ苦いお母さん。苦い。苦いでしょ。でも味がついてる。ちょっと甘みがあるんだけどね。Кичине ачурақ келеді екен, бірақ сладости да бар екен. Мінекей қаралайыншы. О, Құдай 100 жыл жашайлы деп қоймады içi көрейін. Қой, жыл ал, Все, хорошего понемножку дегенде. Ощущение. なんでもそんなの。いや、リンゴ、立派なリンゴやな。いや、お母さん、これ珍しいんですよ。誰も知らない世界ですよ。今の。毎日。おはようございます。今年もよろしく。お母さんと喋ってる子。毎日あげる。そうよ、毎日каждый деньでさ。そうよ。もう指先も効く。そうよ、寒いからね、わかるよ。で、これで匂いがすごいでしょ。で、半分。ほんで、私とか浄土真宗っていう、宗派やねんね。başka bir adet. このままか。倒して。jaksı koydukね。これでいけるな。よかった。いつもみんなこう立てとくねんけど。で、こうして。生みだぶつ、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 生みだぶつ。10回。10回、温情。10回だわ。麻酔家先祖代々ご冥福をお祈り申し上げます。マカハニャハラミタ信用漢字大菩薩行人ハニャハラミタジ証券後音階空洞一切空薬者利子式風意空空風意式即税空空即税式重創業式薬部尿税者利子税商法空想風商風滅空空風上風造風減税航空中無式無重創業式無限に微絶心無式証拠未速報無限界ないし無意識界無明薬無明人ないし無老死薬無老死人無空終滅道無知薬無徳意無聖徳公膨大サッタエハンニャハラミタコ心無形芸無形芸公無空オンリー一切天道無双空行涅槃三世小仏涅槃ニャハラミタコ徳和の二ら三脈三宝大高知般若ハラミタ霊大人種霊大名種霊無常種霊無東道種
農十一切空真実風光公説般若波羅蜜多宗即説宗はギャテギャアラギャテハラソギャテバジソワ般若心経。でもう一つね、もう一つあるの？もう短いけどね、観世女仏、余仏遊園、余仏遊園、仏法造園、上楽画上、少年観世音、5年観世音、年々重心期、年々不利心。こんだけこれは新しいねんけど、大漠さん、大漠さんもボンさんがも回ってきはったで、これ持ってきはって。で、これだけちょっとね。でもよく見えるや。メガネなしで。もう手術したもん。本当？그자셔랬겠네。白内障。白内障？で治したでしょ前一回手術で。白内障この前11月にして。ああよかった。それから良くなった？で빌몸도 aldırdım dedi operasyon. こんだけするんです。はい。ありがとう。終わり。yaşa olsun ki.